っかりと汚れを落とすことができましたので、イオンや警告灯も消えるはずだったのですが、今回はトヨタのヴァンガードオイルライン洗浄、エンジン内部洗浄を施工していきます。こちらがヴァンガードのエンジン 2AZ エンジンです。イオンがすごいですが、これが洗浄することによってどう変わるか楽しみです。まずはドレーンを外しまして、オイルを抜いていき、エレメントも取り外しをしていきます。まずはエレメントのところから洗浄を行い、当社の洗浄の仕方はコンプレッサーのエアを使いまして、噴霧器を通じて洗浄剤を液体にしましてエンジン内部を洗浄するというやり方を採用させていただいています。こちらが下から見た洗浄の様子です。こちらがエンジン内部洗浄、オイルライン洗浄で出てきた汚れです。